私戦うの好き。それヤトの本能否定しないや。でも私これからはそのヤトの本能と戦いたいね。変わるため戦うある。カグラ教えただろ、一緒に化粧室へ行って。ねえねえ、その人気に入った？私あの銀髪、あの天然パーマかわいい。違う違う、かわういかわうい。違う、かわうい。カメオレ、かわしてる。先生、カズミを休ませてあげてください。彼女貧血気味なんです。そういうことを言ってサボってたらいつまで経っても体力がつかんだのか。サーカイ、先生はお前たちを鍛えるため。おお、遅くなったタイムセール終わっちまう。大丈夫か？あんた、何して何してほら、カバンを取りに来た。もしかして、お姫様、部活の時間ですよ。長戸さんは小さい方が可愛いです。ひどい。ターキーが必要。え？さっき話したクリスマスパーティーのことか？うん、パーティーといえばターキー。そうなのか？そう。俺の手、そんな冷たかった？望んでいた。我が名はメグミン。アークウィザードを生業とし、最強の攻撃魔法、爆裂魔法を操る者。黒より黒く、闇より暗き漆黒に究極の攻撃魔法、エクスプロージョン。あなたをお連れしましょうか。この町の願いが叶う場所に。どこに行きたい？どこでもいいです。そのトモヤ君と一緒ならよかった。ねずこちゃん、ねずこちゃん、小さく子供になった。おやおや、かわいいお客さんだ。ケーキ屋さんと間違えて入ったんじゃないか？ご注文は？醤油豚骨薄めで。うわーい、ミニラン塩分過多だ。ニンニクも入ってるんだぞ。これ作った人、藤原さん以外はちゃんとした思考回路してるみたいね。ちょっと安心しました。私会長と結婚しちゃいました。でもだからこそ、狂気の幕が開ける前に
後方に下がるべきです。それは許されない行為だ。太医殿、生きることも戦いなのです。娘さんを戦場へ送らないためにも。サイエンティスト、この俺、王院教魔。オカリンの方が可愛いのに。黙れ。岡部凛太郎は世を忍ぶ仮の名だ。そしてラボメンナンバー002、コスプレ作りが趣味の高一点、椎名真由里。てってるー、真由シーです。では真由里にその名誉を譲ってやろう。なんかね、ゲルバナはデロデロでブニュブニュだったよ。味もないし。食べたのか真由シー。あなたのバナナブニュブニュだねって言ってみて。あなたのバナナブニュブニュ。言わせるな変態が。